なんだこれは。あ、それドラゴン殺しだよ。昔国王から不令があってな、ドラゴンを撃ち殺せるような剣を献上しろと。そこで俺は鍛えてやったのよ。言われたままにドラゴンをぶっ殺せる剣を。殺せるんですか？これなら本当にドラゴンを殺せるんですか？ドラゴンってのがいやな。おめえのお友達は何やらドラゴンとでもやり合おう競争だな。やつには二の勝ちすぎる相手なんじゃねえのか。ドラゴンってのは人間の手に負えねえからこそドラゴンなんだぜ。うちの父ちゃん名工とか言って町じゃすんごく有名なんだから、何でも作っちゃう天才だったんだ。すごい。リッケルトもやってみたら？父ちゃんに教えてくれるよう頼んであげる。何も考えずに殺し尽くせばいい。左手の義手、ずいぶんごっついが、リッケルトが何か仕込んだとか言ってたな。兄ちゃんすげえ剣持ってんじゃねえか。置いてってもらおうか。この場からとっとと消えた方がいいさ。死にたくなかったらな。はあ、何言ってやがる。死ぬのはてめえの方だ。まった命乞いか。もうせえ、今さら聞けねえよ。なるほど、うその手だ。もうせ、バケモン。楽印が薄く、もうじゃどう、早速来やがったら。
生き残るかよ。